ですし、近距離の崩しに関しても素手状態であればあれの使いやすい技が多いのかなという印象ですね。確かにグランドイズナーもパワーボムもやってること自体一緒ですからね。あ、継続しないコマンド投げで崩してるっていうで考えると、お、攻めてるぞ。パチキョーパンチなどの反転の強い技はうまく、おっと、ここはマタドルブリッツ。しゃがみ強ユーリフレームからスイッチングクローなどを使って早い展開で攻める。パチキョーキックからおお、ずらしましたね。ちょっと、うん、中エルボー、中足、大足、これはカウンターしていたがつながらなかったか。コリッとしたぞ、置き攻め、ペンズイお父さん、いいのが、おお、すごいラウンドを取ってきました。中牽制合わせるのがうまいですね。爪に対して8強パンチと、これ確定反撃フラッシュアップから上手、折れました、スキルを張ります、ほぐしてますね。これ、この組み合わせはほぐすんですね。昨日は違いましたもんね。はい、 I'm ready でしたけど、投げ中盤から8強キックエイジブースト、おっと、ここが中足からスイング DDT 入れ込みになります。さあグランドイズナー見てる、落として、さあヤニーから奥攻めがついてきます。シフトで回避したのはクレイトン、そしてから、あっと、ここも打ち込んでいくか、おっと、スイング DDT、ラリアット当たっている、そしてここで、なるほど、クリティカルアーツにつないでと、まさかまず先手を取ったのはアレックス・ネギーニョ、ネギーニョが取りましたね、先手を、ほぐれてんな今日、めちゃめちゃすごいね、腹筋割れてるよそこ全員割れてます、全員割れ、そこ全員割れてますね、全員割れてた、そうですか、牽制技の相性なんかうまく、確かに合わせてましたね、立ち強パンチとかラリアット、お、ブラドグの爪のやられ判定に合わせて、きっかけを作りますね。ブラジル最高峰のアレックスですから、あ、なるほどね、なかなか近づけなかった鬱憤を晴らすかのように、うん、今の強キックの合間もちゃんと刺しますね。ここもマトドブリッツ、でもやはりリーチに関しては、うん、バルドグのシュー爪が触りにいってる、触りにいってる、リーチブーストしゃがみ中、あ、この間合いの中に入るのが少し難しいか、しかしエルボーからスイングリーティー、パワーボムは V シフトで避けて、いく、上から仕掛けていく、エルボー、立ち回りでやはりこのバルドグの長い内側に入るのが少し難しい。ブホ。何なんだ。どう攻めていくか。ここから先ですね。この前の内側エルボーを振ります。この爪の内側に入りたい。スラッシュエルボーを打ってラインを上げてきましたね、無理やりこじ開けに行く、ここパンからバルセ EX エッジ、おお、立ち中、さあ体力リードを作っているのはネギーニョ、ゆっくりと立ち回るでしょうか。クレイトンは今度は前に行かなくてはいけません。爪が取れた、爪も亀もなくなる、爪がなくなるとそのアレックスの通常技に付き合わないといけないので結構めんどくさそうですね。出たーパワーボム、取り返しますね、ギニョ。さあゲージ状況もお互い五分ですね。はい、いった、 EX フラッシュからほぐれたよ、ほぐれた、そしてハードヒットからのコンボ、立ち強パッチ、とんでもないぞ、それ暴れている、
着を有利からジャクジャク立ち際パンチスイッチングクロー有利フレームを作ってバタドルブリッツ固めていきますが大きなダメージにはつながりません。うん、差し返して依然ネギーニョは体力リードでから入れ替えていく。おっとジャケッジヘッド確認からブラティレインへ、うん、さあまだ残ってるぞ攻め有利から後ろ下がり、おっとヘビーハンマー出なかったか、これは出なかったか、判断に迷ったか出なかったかどちらかでしょうかね。変な間ありましたね。あっていうあってあったね。使っていたらおそらく倒せていったかな。これ悔しいな。はい、さあ今日は本当取って取り戻しての試合が多いですね、うん、非常に拮抗してますね。シーソーゲームです。いちいち並んでいます。ジャック中フラッシュアップラリアット、うん、ラリアット回る回るエルボ神中牽制技の振り合いになります。思ったよりそのアレックスがちゃんと攻め込めますね、うん、そうですね。スタンピートからよいしょ立ち強キックレイジブースト、ね、ラリアットクラッシュカウンターチョークスリーパーからお攻め、ね、なるほど。ハイパーボムナイスパーボムレギーニョボムレギーニョボムやな。ほんと V シフトに対して大きなダメージ与えてきました。画面足の V シフトの使いどころの難しさが出ましたね。はい、ピッチングクロー有利から投げていきます。あっ地中盤仕込んでいる。イクセラーから EX バルセロナイズノドロップ、そしてここでグランドイズナー流れるような連携でまだ残っているが、そしてここで中断。取り返します。これでフルラウンドになりますが、お互い並んでいる状況、ここは先にセットカウントが欲しいでしょうですね。お、下から射眼鏡パンチ、お互い硬い。立ち中足から立ち中とスタンピートで距離を詰めますが、ここは決め手になりません。投げて立ち食キック発動してステップから無理やり崩しに行きます。このレイジブースト状態、攻めの継続力が上がります。あ、クレイトンフルゲージあるので、あーハイクローからこれは2ゲージ、そしてスイッチングクロー有利フレームから EX ラバーステップ、ね、あーバケタっぽい、今のバケタっぽいっすね。終わったと思った矢先、投げて、さあこれあるんでしょうか。スタンピートからラリアット、ラリアットフラッシュアップ、我慢した、そしてしゃがみジャックパンチ、クレイトンがリードしました。やっぱこの試合の緊張感ですかね。あーっていうの出ますね。バルセが化けるのは結構悪ことですね、そのコマンド的にも。うん、2対1ですか。いい試合だぜ。テラーのコマンド的にもね、やっぱり。さて一歩リードしたのクレイトン、しゃがみ中バスタークロー立ちパチ牽制合戦になります。飛びから仕掛けるラリアット2回、うん、中足ガードが硬いクレイトン、おいった、チェックから、あーこれはコンボミスだが、フォローしていきます。
しゃがみ中、互い五分五分の展開ですが、勝ち強キック、クラッシュカウンター、チョークスリーパー、ハイパーボムまだ残っている、クレイトン、ゲージはあります、タッチ中パンチ、これは届かない、フォローして、どうするか、これはネギノもじっくりいきたいですね、すぐ無理はしないでしょう、もう小技で、前に来たところを壊し、捉えていきます。太い小足だ確かにね。え？そう。立ち強。中爪エッジを使って。踏んだ。弱。でかいぞ。パワーボムで崩していく、ネギーの体力リード、しゃがみ強から、ここで揺れるのが割れていく、確かに効く、重なっていない、発動でやっていましたが空を切ります、しゃがみ中発動 EX ショップからジョークスリーパー、急いで V シフト、ここしゃがみ中しっかりと硬直を勝ってのスイング DDT、 ネギーの DDT だ今のはシフトするだろうなも加味しての中継からのあれですかね、通常投げからの硬直を取る、ユリフレーム取って通常投げを重ねると、うん、V シフトの後の硬直に通常技が届きますし、今はレイジブースト発動中だったのでしゃがみ中パンチからリーチの長い技からちゃんとリターンが取れましたね、お見事、はい、さあこれももつれますね、これもシーソーゲームとなりました、2-2、さて上から弱中、最初の予想とは違ってかなり立ち回りは五分五分に進みますね、うん、ここはまたドルブリッツ、おー、なるほど、コリッとやって次はなんだ、チョークスリーパー投げる、踏む、追いかけてハイパーフォーム、攻めが切れている、ネギーニュアレックス、爪も亀も取れましたね、立ち回りこうなってくると、あーぐはっ、思い切ったスの時間と先に王手をかけましたよ、これで待ちまいた、素晴らしい、中爪からあ、ここの中間距離かなりネギに落ち着いています、立ち強上から、はい、出た、1ゲージ入っていきます、ハイパーボム、クレイトもフルゲージかかっています、これはどこで使うでしょうか、なるほど、なるほどね、ここで使っていく判断、なるほど、次のラウンド見据えてますか、なるほどなるほど、スイッチングクロー、フリーフレームであるが、おー、カウンターからすさまじい火力、取り返しました、フルセットフルラウンドですね、うまくゲージ運用しました、うん、0.8 ゲージほど回収していますクレイトン、立ち中エルボーから上から仕掛ける、立ち強キックタイク、よく見ています、おっとこれはマタトルブリッツの上半身の無敵を使ってマスタークロー、10つ目マタトルブリッツ中足から発動、中 EX さんピット、わクレイトンフルゲージ、これはあーほぐしすぎた、見てたな、ほぐしすぎてしまった今のはそうですね、あベラッティレーゼがあったからこそ、あれ早いっすね、いやよく見てましたね、見てましたね、むしろ押しましたね、ほぐした瞬間にピッて、うん、しっかりととがめましたね、はあ、ほぐしてもうたな、ほぐしてもうたな、攻めたかったんだろうね、この距離であれば、まあ、リスクがないだろう